ヒロの F1 です。今日も F1 のホットな話題を取り上げていきたいと思います。チャンネル登録と高評価お願いします。チャンネル登録で最新の F1 ニュースを見逃さずにチェックできるよ。 F1 バーレーングランプリ 2024 V カーブ角田裕樹とダニエル・リカルド開幕前コメントの話題です。 F1 ビザキャッシュアップ RB の角田裕樹選手とダニエル・リカルド選手が 2024F1 バーレーングランプリの展望を語っています。チーム名が変わり新体制になり、レッドブルとの協力関係を今まで以上に強めているとされるビザキャッシュアップ RB チームの V カーブ01は注目のマシンです。角田選手は先週のプレシーズンテスト終了後に次のように語っています。マシンはアブダビで使っていたものとそれほど変わらないし、グリップ感もそれほど変わらない。開発レベルでの確認が必要だが、我々が行った作業は正しい。トップ10に入ることができればそれは大きな成果だ。リカルドは期待感から表彰台のダークホースにまで指名されている状況を落ち着かせたいようです。ピレリは今年のバーレーングランプリについて次のように説明しています。トラクションとブレーキングの安定性がパフォーマンスの鍵となります。特に摩耗の激しいこのコースでマシンとタイヤがどのように機能するかについて、フライングラップだけでなく長時間の走行でも多くの情報を持って各チームはサヒールにやってきます。3回のフリー走行セッションのうち2回は猛暑の中で行われるため、代表的なレースデータを得るのが難しいグランプリです。もう一つマシンに影響を与えることが多いのが風で、砂がコースに吹きつけられたりバランスが不安定になったりします。熱劣化は大きくレースパフォーマンスに決定的な影響を与える可能性があります。バーレーングランプリは伝統的に1年で最も見応えのあるレースの一つで、特にターン1、4、11では様々なオーバーテイクのチャンスがあります。タイヤのデグラデーションとそれに伴う様々なレース戦略もまた興味深いパフォーマンスの違いを生み出しています。昨年は C1 と C3 の2ストッパー作戦が有力で C2 を使ったのは1チームだけでした。角田裕樹選手とダニエル・リカルド選手の F1 バーレーングランプリ開幕前のコメントは次の通りです。角田裕樹選手、全チームが異なるプログラムを走らせているため自分たちのパフォーマンスがどの程度なのかはわからない。僕たちは自分たちのことに集中しマシンを理解することに時間を費やした。多くの周回を確実にこなし大きな問題もなく目標を達成することができた。とても生産的だったし、疑問符がついていた部分の多くで答えを得ることができた。テスト終了後バーレーンに滞在していたのでチームとサッカーの試合を企画した。気温が少し下がった昼下がりにプレーしたのだが実際は少し肌寒かった。ある晩はエンジニアやガレージの仲間たちと夕食を共にし、別の日にはトレーナーやチームのマーケティング担当者とゴルフをした。アブダビで行われた2023年の最終戦と最終テストと比べて大きな進歩を遂げたとは言えないが、それはすでに2024年に向けたアップデートを持ち込んだからでもある。先週はそれらがうまく機能していること、チームが車に正しい哲学を採用していることが改めて確認できた。メカニカルな面でも一歩前進しているので今シーズンはいいスタートが切れたと思う。冬の間に多くの新しいスタッフがチームに加わったがテストでもそれを感じることができた。変化の確かな感覚がある。ローランはフランツと似ていてチームの全てのメンバーに関心を持っている。いい意味で変わったと思う。僕たちはいつもハングリーだったけど今回は違う意味でハングリーな感じだ。ここでの3日間のテストを終えてフリープラクティスのスタートに向けていいベースラインができたし、テストでのラップタイムにも満足している。車がどう反応するかを理解するため
エンジニアリングの面にかなり集中したし、どのテスト項目を見るべきか、実際のレースに向けてどの部分に集中すべきかを絞り込み始めた。さまざまなテストを終え、今週はそれをまとめて予選に集中する時だ。このマシンで探求できる領域はたくさんあるし、木曜日からの主な目標はこのマシンからできるだけ多くのパフォーマンスを引き出すことだ。シーズン開幕戦は何が起こるかわからないし、どのチームが速いかもわからない。謎と興奮があるのは間違いない。ダニエル・リカルド選手、ついにまたレースに出る時が来た。正直言って待ちきれないよ。昨年とは対照的に今回はきちんとしたプレシーズンを過ごせてよかった。2022年以降、僕にはオフの時間が必要だったから、シーズン途中に飛び込むことができたのはよかった。今年は自分のキャリアの後半戦のスタートのようなものだと感じている。しばらくオフを取ることで新たな視点が生まれる。自分にとって2度目のチャンスであることに集中し、同時に自分にプレッシャーをかけないようにしている。肩にネガティブな重荷を背負うこともなく、生活に支障をきたすようなストレスもなく、ハングリーでやる気にあふれている。他のみんなと同じように、僕も今年のマシンで数時間しかテストしていない。新しいマシンが前のマシンより改善されているのは当然だが、重要なのは他のマシンと比べて自分たちがどの位置にいるかということだ。僕らが彼らより進歩したのか、それとも彼らが僕らより進歩したのか。確かに良くなったとは感じるが、競争相手が許してくれる範囲内でしか自分たちの良さは発揮できない。テストが終わってからバーレーンに滞在し、エンジニアたちと一緒に3日間のデータを何時間もかけて研究してきた。バーレーンは好きなコースだし、シーズンを始めるにはいい場所だ。表彰台に上ったことはないけれど、たくさんのポイントを獲得してきた。もちろんシーズン初戦というのは特別なものだ。数ヶ月間レースに出ていないと少し激しく感じるものだ。シミュレーターで時間をかけてコースを走ることはできても、世界最高の19人とホイール2ホイールで激しくレースをする練習はできない。 F1 バーレーングランプリ2024 V カーブ角田裕樹とダニエル・リカルド開幕前コメントの話題でした。チャンネル登録と高評価お願いします。チャンネル登録で最新の F1 ニュースを見逃さずにチェックできるよ。最後までご視聴ありがとうございました。次回のヒロの F1 をお楽しみに。